最高やな。最高です。自然の風がいいね。キャンプっていうのは自然を楽しむような感じがする。作ってる。最低。ああ、用ない。あ、間違えた。用ない。ニンニクです。おお。水をちょっと足します。しょろっと。オッケー。料理酒。ちょろっと。これだけ。料理酒じゃない、みりんだな。料理酒。さらり。醤油です。油がおやん。醤油。タリリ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 よし。砂糖をちょっと足します。ちょびっと。おお、そう混ぜます。どうですか。うまそうでしょう。よし。でこれに移して。はい、ドーン。もう一丁ドーン。アンガスビーフ。ちょっと待って。これステーキソースって書いてあるけど。あれついとる。うまそうだぜこれは。食べてえな。音やね。あ、匂いしよる。
わあんで先ほどのステーキソース。おお。どうですか。最高。はい、ほな食べてみてください。ではいただきます。どうぞ。ステーキソースがどんなかやな。ちょっと自信あるよな、このソース。うまいと思うのよね。切れろ。それではつけていただきます。どう。また季節か。うまくない。うまいじゃろ。もあ、聞こえません。何を言うよ。うん。入るよ。わからんちゅう。なんて。めちゃめちゃうまい。めちゃめちゃうまい。うん。ほら、うまいやろ。これです。じゃあ、足もいただいてみますよ。いただきます。あ、うまい。あ、うまいね。うまっ。人が集まってきよるな。まい。アンド本日は寿司も買うてきております。そしてこれはちょっと大トロと中トロも買うてきました。はい、宴です。お召し上がりください。貴族の飯ってこと？そうよ。寿司屋やんこれ。高級。燃やそうと思って持ってきた木の上に乗せてみたら寿司屋やん。いらっしゃいのやつやん。高級やんこれ。高級さが増したな。なあ、ちょっと一気にグレードがアップしたな。よし、それでは大トロをいただいてみたいと思います。高級寿司屋ですねこれ。てかこれがなんかやっぱキャンプやな。醤油だな。それではいただきます。うわ、溶けた。もったいないやん食べたら。うわ、うまっ。いただきます。どうですの。溶けた。溶けるやろ。シャリだけ食べたんかと思った。それ損や。うまい。間違えて手食ったし、高級寿司屋と間違えて。これはいい。錯乱したよ。うまい。これでもやっぱ今日の主役はこいつやな。なんで？絶対に絶対こっちやろ。大トロ中トロス
ステーキかな。あ、中トロうまい。あらー、これはうまいわ。中トロ食ってみ、中トロ。歯ごたえ。うん、うまいやろ。まさか重信川でこれが釣れるとは思わなかったな。最近よう釣れるらしい。あ、ほう。うん。川なんやけど。でいうとマグロが釣れるじゃないの。大トロが釣れるけんな。ああ、そこだけね、部位で。そう、部位で釣れるけん。釣り好きの友達がそう言いよったわ。部位で釣れる。よし、それじゃあおつまみ作りましょうかね。おお、またや。さすがに洗います。よし、それでは砂肝をカットしていきましょうかね。よいしょ。で、この硬い部分は切れ目を入れて、木切るナイフでこれ切ってへんかいな。さっき木切ったやつ。そう、フェザースティック作ったやつで切るって。よし、こんな感じでいいでしょう。ちょっとおつまみやから塩味濃いめで。夕焼けや。あれいる？はい、どうぞ。はい、おつまみでございます。それでは。それでは改めて乾杯。いやあー、うまい。おいしい。それではこれ食べてみてください。砂肝です。いただきます。ああ、うまい。うまいやろ。ピーマンがいやいやしく。
最高ですか。最後。いいね、ほんとマジいいな。でUFO。これ火力すごいからね。ジンジャーエール溶けるんじゃん。飛び降りてこの辺多分。これより沸騰するよ。うわー、これ扇風機最高やな。扇風機あるかないかは全然違うよ。違うな。結構飛ぶ。うわ、明るいダブルライト。これ多分シングルライトでもこいつが明るいけんね。そうよ。こいつこうしても変わらんし。変わんね。それなんか買ってよかったな。こいついいね。明るい。まあエモしてや。エモライエモライはここ。うわ、エモーショナルやがこれ。マーシャン何やそれ。ええなこれ。うわ、これ買ってよかったな。おはようございます。おはようございます。朝ごはんにしましょう。まったりやね。うまいし。